私たちは篠ノ井にあります長谷寺に来ています。若い僧侶の修行の場、日渡りの修行の今火がちょうど作られたところですね。その理由というのは、栄村ほか震災に遭われた方々への復興ということで行われています。でもう一つが参拝に来た方々の健康祈願ということもあるんだね。で、あと祈願成就円満ということでやられているんですよ。で、長野県では初の日渡りということでたくさんの方が見に来ています。あんなに煙出るんですね。この分歩くっていうのが、あの上今から歩くんだよ。すごい。暑いよ絶対。修行だもんね、そうだよね。暑さに耐えるんだよね。実際私たちもやるらしいんだけど、ね、そうなんですよ。すごいよ、あの中を歩くんだ。なかなかこんなに煙見ることないよね。すごい高い位置まで炎が上がってますね。すごいよ。なるべく近づいて感じ手を合わせて身体健全心眼上手。はい、お疲れ様でした。どうぞ、なるべく近づいて手を合わせて、はい、身体健全初演吉祥パン。はい、お疲れ様でした。どうぞ。ではこちらお終わりになりますので、お待ちください。こちら出口になります。お気をつけて。さあ行くよ、さあ行くよ、行くよ。
華な中で私たち やらせていただいて、たくさんの方が参加したんですけども、いろいろ皆様願い事をしながら渡ったんだけど、何お願いした？何お願い？とにかく最後まで歩き切る、無事で歩き切ることをお願いしました。暑かったんですよ、ものすごく暑かったんですよ。だから全然暑いですよ、うん、私あちあちっつってももうテンパっちゃって、そしたら手引っ張ってくれて、ね、私あちあちって言ってたら暑いですよねって言われながら優しく手を引っ張ってくれたんですけど、やっぱり私が一番お願いしたのは、これから私たち1年間無事に過ごせますようにってのも一番なんですけども、その無事に過ごすためには12月28日のライブ、大きなライブがあるから、それが成功するようにやっぱりお願いしながら、あちあちって言いながらも歩いてきた。最後ね、あの笑いとかもしてもらって、お守りまでいただきましたね。いただきました。さっきは何も喋ってないけど、どう、大丈夫だった？暑かったんだけど、とにかく今年今まで結構いろんなことがあったから、噴火とかね、噴火とかいろいろあったから、これからあとちょっとだけど、そこを無事に過ごして、今年1年間、これから1年間も無事で過ごせますようにってことで、つなぐってしてきました。目しばしばもしましたよ。来た皆様のご祈願成就を祈りまして、はい、今日は楽しい1日でした。そうですね、貴重な体験だったね。長野県で初めてということで、なかなかやれる体験じゃなかったので、よかった。